皆さん、おはようございます。こんにちは。こんばんは。アクアリストタカです。今日はね、地震対策としてちょっとね、やってみたことがあるんで、それをちょっと紹介していきたいと思います。よかったら見ていってください。でね、自分もね、この水槽やってるじゃないですか、このね、いろいろまあ。で、この水槽やってるあたってね、地震来た時に、まあ水がね、溢れちゃうっていうのはもうね、しょうがないと思ってたんですよね。もう水槽やってれば、水は溢れるのはもう、当たり前だと諦めて飼育してたんですが、まあ今回ね、うち福島なんですけど、今回のね、地震でね、ちょっとね、さすがにね、まあ対策してみようかなと。やらないよりはいいのかなと、今回ね。ちょっとやってみました。今ね、地震対策としてもある程度もうやっちゃったんですけどね。まず、水槽に乗っかってるこの台、まあ棚なんですけどね。この下のこれですね。こちら。こちらを補強しましたね。足場から。これね、よく見るとこれシリコン入ってますよね、これ。これ結構ね、地震対策用の、まあ両面のやつなんで、これ。このシリコンはね、いいですね。地震強度に。いいと思いますね。まあ、高めな商品ではあるんですが、まあ、地震でね、なんか鳴るよりはいいかなと思って、この金具に、まあ、これくっつけてね、やってみました。四つ角に、ここと、あと反対側ですね、ここもやってみました。まあ、この後ろ側はちょっと撮影はできないんですが、とりあえずね、この足場を4箇所、まあ、地震対策でやってみました。あとはね、まあ見ての通りこの水槽ですか。この水槽の水ですね。前はね、もうほんとタプタプに入れてたんですね、この辺まで。今はちょっと下げて飼育するようにしました。こっちもね、もうね、タプタプにここまであったんですけど、これをちょっと下げて、ここまでね、はい、下げてやってみました。本当はね、やっぱり水多めに入れたいんですが、水多めに入れた方が水質は安定するんで、こんな感じで今は地震に対策しました。あとはね、こちらのピラピラの。これはね、溢れてきた時に、下に水が落ちるじゃないですか。落ちた時に、この棚の中に水が入っちゃうんですよね。なんで、まあ屋根みたいなのをつけてみました。これは両面テープで貼って、やりましたね。あとは、この30センチキューブ水槽なんですが、これね、30センチキューブ水槽は、どうしてもね、水自体が、そんな、入らないんで、結局ね、こんぐらいギリギリまで入れないと、なんだろう、水質が安定しないんですよね。なんでギリギリまで、まあ入れるしかないんで入れてるんですが、それで、こちらのね、このゴムのやつわかりますかね。これをね、やって、水の溢れをなるべくなくすように、これを買ってみました。まあ、日本で500円ぐらいかな。ちょっと高めですけど、これを、ここに、両端に。やって、まあ、こっちの、右側の水槽見てもらうとわかると思うんです。この隙間、めっちゃ空いてますよね。最初こんな感じだったんですよね。それを、こんな感じで。これでも蓋を押し上げて水は出てくるんで、この上に、まあ、ペットボトル、こんなのとか乗せて、こんな感じで、まあ、重みを上に乗せて、地震対策、まあ、してみようかなと思って今回やってみました。ただね、どうしても、こう見てもらって、この隙間とかはあるんで、あとこの扇風機ですか、扇風機の間、ここはね、開いちゃってるんですけど、この辺はね、もうしょうがないですね。この隙間は、もうどうしてもね、出ちゃうんで。と、こっちは、あれですね、90センチ水槽なんですけど、まあ、この隙間も、もう、ここはもう諦めて、まあ、多少の水漏れはもう本当にね、しょうがないんでね。
あとはこの後ろですね。後ろ。この裏。ここね、ガラス蓋ないんですよ。これなんでないかっていうと、このね、90センチ水槽のガラス蓋って、もともとね、この大きさでしか売ってないんです。まあ、大きいのも、ネットで頼めばあるとは思うんですけど、なので今回はね、こちらの、40から60の、チックスさんの出してる、この蓋ね、伸び縮みできるし、いいかなと思って、今回これ、1個500円かな ?2 個、買ってきました。ちょっと開けてみますね。中はこんな感じですね。あとはこの辺はね、まあ、スライド、まあ、できるようになってますね。蓋乗せてみますか。はい、今ね、乗せてみました。こんな感じですね。で、まあ、こっちにペットボトルあるんで、これをこんな感じですね。で、こんな感じで隣もね、やってみようかなと。この60センチ水槽も、こちらはね、ちょっと分かりづらい。こちらはね、ガラス蓋を2枚買ってきました。いや、2枚じゃねえ、1枚買ってきました。もともとこちらもね、1枚しかなかったんですよね。60センチの水槽なので、セットで買うとガラス蓋が1枚しか来ないんで、まあ、今回、まあ、地震対策として、まあ、反対側がね、こっち側ね、開いちゃってたんで、もう1枚ね。購入しましたね。で、これだけではやっぱりまだ不安なんで、この上にもペットボトルは置いていきたいと思います。こんな感じですかね。もうこういったことしかできないんですけど、あとね、こっちの下の方はね、ここにメラミンスポンジ、これ詰めてます。あと、こっちの反対側にも入ってるんですけど、こちらは携帯取れるかな。あー、無理なんですけど、この、こっちにスポンジを入れました。そしてね、全然これ、ほとんど揺れないんで、いい。今回の地震でもね、ここは揺れなかったんで、全然大丈夫だと思うんですけど、まあ一応ね、こういうのをやってみました。まあ、これで地震が来て、できるかなんですが、まあ今度ね、地震が来ないとわからないし、まあ来てほしくはないですけど、まあ、地震が来ないとね、まあ、対策したって言っても、してみないとどんだけの成果があるかもわかんないんですけど、まあ来ないことを祈って、まあ、こんな感じで今回は地震対策してみました。ではアクアリストタカの今日は水槽の地震対策やってみましたでした。ではもしよかったらグッドボタン、チャンネル登録まだの方はチャンネル登録よろしくお願いします。バーチャ今日はあられでーす。あられ。あられはね、このね、トントントンが好きですね。トントントン、トントントン、トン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 。はい、あられ。こっちこっちこっち、あられ。はい、ケツ抜けない。はい。はい。で、あられ。かわいいね。あ、これこれ。かわいいね、やられね。はい。かわいいです。いいか？うん、よく取れました。